メだ。びくともしねえ。行くぞ。無惨した肉体が滞留している、いや囚われているのか、この空間に。こいつをケツ、なんて大きさだ。待て、様子がおかしい。肉体の再生をコントロールしているのか。壊す、あの血液。楽しくなってきやがった。プロにならなくて備えあれば。痩せ我慢するなよ。まだ備えあれば。
メ、びくともしない。どうする、早くしねえとまた再生するぞ。このままでは。壊れたブラッドコードを折り合わせ、記憶の糸を紡ぐ。復活して侵害とし、継承者の体内に封印して分散保管することを決定した。バカげてる。悪魔ならヨーコールにでも突き落とせばいいのよ。アウロラ・バレンティーノ、それはすでに試したのだ。だからって前の適合率では一生棺の中で過ごすことになる。その覚悟はあるか。見せかけの人生、未練なんてない。どんな苦痛にも耐えてやる。それで少しでもあの子の力になれる。守りたい人がいる限り、私はここを守り続ける。だから安心して、カレン、ずっとあなたのそばにいるから。こんな形で再会することになるとはね。久しぶりね、ルイ。アウロラ、アウロラなのか。どうしてこんなところに。答えは記憶の中にあったはずよ。クイーンの肉体、そのひとかけらを人柱となって封印した継承者たち、私はその中の一人。クイーンだと？何年も前に討伐されたはずだ。表向きはね、あなたたちも知っているでしょ。レブナントは死と再生を繰り返す、いわば不死者のような存在。でも心臓さえ破壊すれば肉体は消滅し、二度と再生することはできなくなる。クイーンもそうなるはずだった。不死の中の不死、灰になってもクイーンの再生は止まらなかった。だから封印を。そう、不滅の体である侵害を切り刻み、他者の肉体に溶け込ませることによってね。そうしてクイーンの脅威は去り、
束の間の平穏が訪れた。けれど所詮は窮余の一策。侵害を封印してもクイーンの性の渇望まで沈めることはできなかった。継承者の肉体は少しずつ侵害に蝕まれ、激しい苦痛に苛まれるようになった。ついにはあなたたちが見た通り、理性を失い欲望のままに暴れる獣に落ちていく。でも私の心を引き戻してくれたあなたの力、クイーンの血を受け継ぐあなたなら。何？え？あなたには侵害を鎮める強さがある。どうか苦しむ彼らを助けてあげて。この扉が継承者の眠る棺につながってる。まずは扉を探して。今のあなたなら開けられるはずよ。私はここでずっと守ってきた。他の継承者たちへと続く道と血類の源流を。やはり血類の源流はここに。扉の奥にね。そこでずっと血の涙を流している人がいる。彼女をお願いね、ルイ。彼女？それはどういう。棺に眠る継承者たちはロストに落ちて、その封印が破られれば侵害は解き放たれ、クイーンが復活してしまう。その前に私に機会を与えてくれるのね。無事なのか。ええ、死骸も今は眠るように静まっているわ。私の失われた心を取り戻してくれたのはあなたね。すまなかった。私の方、あなたたちに
全てを託すことになってしまった。ルイ、改めてお願い、扉の奥の人に会ってあげて。ごめんなさい、少し眠るわ。警戒を解くんじゃないぞ。いよいよこの先が血類の源流だな。彼女か。ルイは察しがついていたみたいだな。悪い、すぐ行く。やはりそういうことだったのか、姉さん。どうなってんだよこれ。まさかここにあるのは全部。終わってなかったんだ。クイーンは生きていて、そして俺たちは生かされていた。ここから流れ出る血の恵みでクイーンを封印するため人柱になった姉さんの血の涙で。ルイ、今はそっとしておいてやろう。取り乱してすまない。もう大丈夫だ。これからどうする？継承者を探す。姉さんのこといいのか？今のところ暴走の兆候はないようだ。血類の枯渇は今なお続くクイーンの最悪の一端でしかない。それが分かった今、俺はこの最悪を断ち切る方法を探していきたい。それが俺の果たすべき義務なんだ。俺たちの、なの。よくも。仲間の誰かが歯を食いしばって前に進もうとしてるときは黙って支えてやる。そういうもんだろうが。いい、どんなことでも協力するって言ったはずでしょ。お前たち。お前の身に宿るその力、今はそれだけが頼りだ。よろしく頼む。継承者を探そう。クイーンが復活する前に。
姉さん。もう少しだけ待っててくれ。源流については継続的な調査が必要だが、まずは継承者を助け。お前はこの手で間違いなく消したはずだ。お前がどうしてここに。侵害を鎮める力、そういうことか。エヴァと同じ、いや、それ以上。こちら側につけ、血を継ぐ者よ。その器、放っておくにはあまりにも惜しい。気付けろ、奴は相当使えるぞ。心臓を守ることだけを考えろ。俺たちが盾になる。いいだろう。ならば。あなたには聞きたいことが山ほどあるの。話してもらうわよ。知ってることは全部。なぜ出てきた？あなたに無茶をさせないためよ。エヴァ。限界か。仕方ない。ここは引くぞ。いずれまた迎えに行く。それまでに覚悟を決めておけ。奴はお前に関心があるみたいだ。注意しておけ。